八郎、宇佐美、伊東、南伊東、川名、ふと、城ヶ崎海岸、伊豆高原の順に終点伊豆急下田までの各駅に停車いたします。お客様にお願いいたします。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話はお控えください。ご協力をお願いいたします。新型コロナウイルス感染症対策のため、1号車と7号車の展望室の一部を使用停止とさせていただいております。お客様にはご迷惑をおかけいたしますが、ご理解とご協力をお願いいたします。まもなく木宮です。お出口は右側です。
千代、水田が篠宮集団遊びの順に停車してまいります。集団遊びには11時58分の到着予定です。お客様にお願いいたします。携帯ではマナーモードに設定の上、ご了承ください。東海道線上り湯河原小田原横浜方面は4番線ホームにお乗り換えください。